皆さんこんにちは、わたがしです。今回のテーマなんですけれども、出玉スピードの速い台が危険な理由4選ですね。こちらを端的に答えたいと思います。最近ね、時速5万発6万発の台しか打っていないんだよなっていう実感がある人は、この動画をね最後まで見ていただいて、勉強してください。でこのチャンネルではですね、こういったパチンコの攻略系だったりとか、パチンコの勝ち方とか、おすすめ台とか、業界の闇とか、あるいは投資の勝ち方、始め方についてね、分かりやすく情報発信しておりますので、まだ YouTube のチャンネル登録していないよっていう方は確実に登録よろしくお願いします。あと短期間でお金を増やしたいとか、月収100万円目指しているとか、会社を辞めて自由になりたいと本気で強く考えている方、そして実行したいという方はですね、私の LINE アットに連絡していただいて、直接連絡してきてください。それでは本題です。出玉スピードの速い台が危険な理由その1ですね。ギャンブル依存症になりやすいということです。まあ、パチンコってもともと音とか光とかね、バイブをうまく工夫しながら依存症の客を増やしてお金を使ってもらうっていうね、そういった台を作るように工夫してやっているわけですけれども、それにプラスして速さが乗っかってしまうとですね、本当に危険なんです。というのも、時速5万発6万発の台っていうのは一瞬にして稼げてしまうわけじゃないですか。言ってしまえば非現実的なんですよ。普通に働いても10分で4万円とかって稼げないじゃないですか。ただ最近のリゼロ鬼がかりバージョンとか、ジャギの逆襲って10分で1万発出ますので、時給換算したらまあ20万とかも可能になってしまうわけなんです。で一度でもこういった台で2万発とか3万発とかを出してしまうと、また同じように稼げるんじゃないかとか、一瞬で8万円ぐらい勝ててしまうんじゃないかとか、どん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 ね、欲深くなってエスカレートしてしまって、冷静さを失ってしまうわけなんです。それに時速が速ければ、閉店間際でも時間に余裕がなくても打ててしまって、取り戻せてしまうと、今まで負けていた金額とかも一瞬にして取り戻せるんじゃないかっていう感覚になってしまいますので、こういったところからギャンブル依存症になる患者さんが増えています。なので早ければ早いほどいいんだっていう方も中にはいらっしゃるんですけれども、早ければ早いほどリスクもあるんだよっていうことは頭の中に入れてほしいなと思います。次、2つ目、面白くないということです。まあ、これは危険な理由に含まれるかって言ったら、まあ含まれないかもしれないんですけど、ちょっと言いたいので言わせていただきます。今の時速5万発6万発の台って打ってて面白いですか？面白いと感じる方いらっしゃいますか？それ面白いんじゃなくて、速さとか音とか光とか振動に依存してしまっているだけの可能性が極めて高いです。だって通常時1時間とか2時間とか当たらない時は4時間とか粘ってようやくラッシュを引くことができましたと。でリゼロとかであればラッシュに入って5分とか10分とかでラッシュが終わってしまうわけじゃないですか。パチンコって当たりの瞬間と当たっている最中が面白いのに、自分から短いラッシュを求めている、短いラッシュでも楽しいなって感じるのはおかしいなって思うんですよ。よくわからないうちに出玉を獲得して、よくわからないうちに終わる、これってね、最近のパチンコではよくあることだと思います。本当初心者泣かしと言いますか、初心者だと何が起こっているのかわからないし、まあ、とりあえず出たから OK かなみたいな感覚にはなるんですけれども、ちっとも面白くないわけなんですよ。そうだから、今の時速の速い台で面白いなと感じている人は依存しているだけなんですね。これが2つ目です。次、3つ目、ラッシュ終了後も玉が出続けるということです。これ私打っていた時はいつも感じていたことなんですけど、その時速の速い台で2万発とか3万発とか出すと、もう下皿からね、弾が止まらないっていう状況になりませんか？左打ちに戻してくださいって言って飲み物を買いに行って、戻ってきてもまだまだ下皿から弾が出続ける、こういった状況になってしまうかなと思います。これって出玉スピードを速くする意味あります？結局弾が出終わるまで待たなければならないし、待てなくて通常時、左打ちに戻してくださいって言ってからも通常時打ち続けなければならない、無駄玉を消費しなければならないということになります。だから出玉スピードを速くする意味がないんですよ。機械が追いついていないわけだから。そのせいで使わなくてもよかった無駄玉が出てしまう、これもね、危険なポイントかなと思います。はい、で最後4つ目ですね。
出玉スピードの速い台を出さないといけない風潮になっているということです。本当最近登場する台って時速の速い台ばっかりですよね。むしろ時速の遅い台っていうのは出してはいけないとか、出したら流行らないとか、もうそういった雰囲気になっているわけなんです。例を挙げるとするならば新花の刑事3ですよね。こちらスペックがめちゃくちゃ優秀なんですけれども、全然流行りませんでした。もしかしたら流行っているホールとかもあるかもしれないけれども、私の行っているホールとかは全然客付きが良くなかったイメージがあります。これは花の刑事3の筐体が良くなかったとか、焼くものがねあまり好まれなかったっていうのはもちろんあるかもしれないけれども、それ以上に時速が1万5000発2万発ぐらいしかないから、その時速5万発6万発に慣れている人からしたら遅いなと感じてしまうわけなんですよ。でこうなってしまうとメーカーさんってスピード感のある台を出さざるを得ない状況になるわけなんです。花の刑事みたいにめちゃくちゃ頑張って作ってスペックのいい台を出して流行るかなと思って出してくれたのに、やっぱり遅いから打たれないと、ですぐ通路になってしまうという状況になってしまいますんで、もうスピード感のある台しか出せないじゃんという状況になって負のループにはまってしまいます。でこれは私さすがにどこかでスピード規制しないと結構まずい状況になるんじゃないかと、もう時速10万発とかいう台も出てくるんじゃないかと思っております。で時速10万発の台を導入しようってなると、おそらく各辺突入率が 35%、40% のミドル機で、左打ちは2ラウンドの300発しか獲得できないよ、右打ちオール1500発の 81% 継続ですよみたいな、感じになっちゃうかなと思います。もちろんそういった台出てこないとは思うんだけれども、もうそういう風な台が出てくる可能性もありますので非常に危険です。でもそこまで行っちゃうと、今ね打っている方も、中には見切りをつけてやめてしまう方とか、上手い人とかはもう完全にいなくなって、抜け出せなくなった依存症からお金を採取しまくるっていうのがより加速していくと思います。なのでどこかで、歯止めをつけるべきなんじゃないかなと私は思いました。はい、というわけで今回は出玉スピードの速い台が危険な理由4選ご紹介させていただきました。速ければいいってもんじゃないんですよね。ほんとサイボーグ009のライトミドルとか、とある科学のレールガンとか、エヴァ明日への方向、これぐらいの時速ね、1万5000発2万発ぐらいの台が一番いいんです。もしねこの動画を見てる方の中でパチンコでなかなか勝てなくて困っているとか、勝ち方を知りたいとか、好きなだけパチンコを打ちたいと思っている人はですね、私の LINE アットで無料相談受けたまっておりますので、こちらの LINE アットから何でも気軽に連絡してきてください。結構ね、綿返しさんのおかげで勝てるようになりましたとか、アドバイスのおかげで月30万円勝てましたとかね、そういった報告もいただいておりますので、はい、登録して損はないかなと思います。で最後によろしければですね、今回のこの動画にグッドボタンと、あと YouTube のチャンネル登録してくれていない方、 YouTube のチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは最後まで動画をご視聴いただきましてありがとうございました。